どうも皆さんおはようございます。工藤です。4月8日の金曜日朝の7時54分でございます。はい、またちょっと、はい、遅くなってしまいましたね。今日はね完全に寝坊です。はい、寝坊しました。気づいたらもう7時を過ぎてましたね。はい、特別遅く寝たとかそういうわけではないんだけど、なぜかな、わかんないです。はい、最近ちょっとずつねこう暖かくなりつつあるので、前にも言ったけど春眠暁を覚えずみたいな、なんか寝るにはねちょうどいい気温ですよね。寒くもなく暑くもなくみたいなね。はい、そんなこんなでちょっと遅くなってしまいましたけど、いつも通り今日もやっていこうと思います。はい、ですね、ちょっとね話したいことはたくさんあるんですよ。結構あるんですけど、ちょっとね今日寝坊してしまったので、あんまり長くなるようなトークはちょっと控えようかなと思ってます。今日も午前中いろいろやることがあるんで、さっきね本当にさっきなんですけど、英雄伝説のね黒の奇跡2の、ティザー PV みたいなのが出たっていうのが出て、ちょっと興奮してたんだけど1分半くらいの動画だったんだけども、それ見てもちょっと気が動転しそうだったね。それはまた別の回でちゃんとお話ししようかなと思います。はい、そうだね、今回どれ行こうか。昨日から新しいアニメをいくつか見たので、その話をしてもいいんですが、そうだな、今日ちょっと控えめにちょっと短めに行きたいから、そうだね、決めとけって感じなんだけど、じゃあこれ行こうか。そんなに長くならないと思うんだけど、はい、今日の朝はですね、じゃあギャラクシーの S22 シリーズが、ついに予約が開始されたというお話をしようと思います。はい、いつだったかな、昨日だか一昨日だかにギャラクシーの私なんていうの、ニュースレターっていうのかなみたいなやつに登録してるんですけど、そしたらギャラクシーの方からメールが来て、で S22 のシリーズの予約が、ドコモと au で、開始されたよっていうお話っていうか連絡が来ました。はい、でギャラクシーの、ね、公式サイト飛んでみると、確かに予約するっていうふうにやるとドコモもしくは au で予約するっていうふうに行くんですよね。ちょっと今もう一回見てみようか、ギャラクシー。私はね今回ちょっと買う予定はないですけど、お金の余裕もないしね、ないし、なんていうのかな、ギャラクシー M2023 5G ってなんだこれ、あれこんなのあったっけ、あれ新しいんで、なんかこの前ギャラクシーの製品発表会あったって言ったっけ、ちょっと待って、製品情報を、ごめんなさい、ちょっと朝から舌が回ってないんですけど、キャンペーンなんかもやってるね。なるほど。しかも、ギャラクシータブ S8、日本上陸したんだ。へぇ。はい。どうしよう、長くなりそうだな、ちょっと待ってよ。とりあえず今日はじゃあ、ギャラクシー S22 シリーズが予約開始されたっていう話でいこうか。ちょっと他にもね、さっき言ったタブレット、とか、もう出たみたいなんですけど、そうだね、ギャラクシー S22 が予約開始されたと。はい。ここで言う22シリーズっていうのは、22と22ウルトラかな。っていうか、22プラスってなくなったんだっけ、あれ日本では発売しないってことだっけ、あれちょっと待って。あれどうだったっけ、あれ22プラスって出てなかったっけか、ちょっとあんま覚えてないんだけど。製品を比較する。
22S20 あれじゃない、製品情報を見るとそうだね、22プラスって ないんだっけか、忘れてた。あれ海外で あれ海外では出てたんだっけ、日本版はないってことか。あれちょっとわかんないけど、まあ、とりあえず S22 ウルトラと S22 見ていこうか。うん。じゃあ S22 見ていこう。でも見ていくっつってもね、別に、まあ、実際のそのスペック云々は別に前の話でもしてるし、今回詳しく語るつもりはないんですけど、問題は予約ができるようになったってことなんで、ドコモと au で予約ができるかどうかね。おお、できるようになってますね。うん、予約、ドコモのオンラインショップだと Galaxy S22 の SC51C っていう、まあ、製品番号かな。カラーはファントムホワイト、ファントムブラック、あとピンクゴールドで、分割払い、一括払い。ただね、値段がね、支払い金額がね、価格未定になってるんですよね。うん、予約段階で値段がわからないのはちょっとあれだな。はい、でこれは au も同じかな。うん、 au は Galaxy S22 ん、あれ値段が書いて、ちょっと待って、ファントムブラックで決定して進むと値段いくら、これあれ、値段がわかんねえな。 au オンラインショップに行けばいいか。オンラインショップ、よくわかんねえな。まあ、とりあえず au とドコモで予約できるっていう感じですね。ソフトバンクは、はい、元からギャラクシーは販売してないのでないですし、他のねキャリア、楽天とかもないですね。はい、まあ確かいくらだっけ、値段前発表された時10万いかないぐらいだったっけか、9万だかねぐらいだったと思うんだけど、うん、で S22 ウルトラはいくらぐらいだ、これもドコモと au で買えるんですけど、22ウルトラはまあ、これまでの Galaxy のノートシリーズと Galaxy S22 なんだっけ、ウルトラ違う、ウルトラじゃない、なんだっけ、あれなんだっけ、あの Galaxy S シリーズのフラッグシップ合体したようなね、うん、確かだからノートシリーズはもうなくなってだよね。うん、S ペンが内蔵されてるスマホなんだよね、Galaxy の S22 Ultra は。ただめちゃくちゃでかいんだよね、これね、確か。うん、動画なんかでも私見ましたけど、めちゃくちゃでかいんだよ。あとなんか Galaxy そのものに関して言うと、この前なんか炎上してたらしくて、私あんま詳しく知らないんだけど、なんだっけな、その S22 シリーズから、シリーズとか S22、この今年の新スマホから、あのギャラクシーって購入した時に、保護フィルムがもう標準でもう貼られている状態で、まあ、出荷されるというか、お客さんの手元に届くわけなんですけど、それがなくなって保護フィルムは自分でまあ追加で買って自分で貼らないといけないっていう風になったらしいっていうところが、まあ炎上したりとか、うん、あと他にもなんかね、なんだっけな、ゲームのなんかそのゲームプレイした時の性能に関するところで、なんか性能をフルに発揮できないみたいなところがあるとかないとかっていうので、なんかいろいろ炎上したりしてたらしいので、 YouTube でもね、私がその見たりしてる YouTuber の人とかは、なんか一旦 Galaxy の S22 の購入は少し考えた方がいいんじゃないかって言ってる人も、うん、
いたりしたので、まあ、そこをねちゃんと自分で調べて購入してみてください。はい、まあ S22 Ultra に関してはそんなパカスカ買えるようなもの値段ではないので、確か10いくらだっけ、14万13万ぐらいなのかな。うん、現段階ではドコモも au も値段がよくわからないので、ちょっと購入はで、まあ、予約はできるけどね、予約はできるけど値段がわからないから、 YouTuber みたいにそのレビュー目的でとりあえず買わなきゃいけないみたいな人以外はまだいいんじゃないかなとは思うけどね。うん、はい、そんなところですかね。うん、私は今のところそうですね、新しいギャラクシーを買う予定はないです。はい、うん、S22スペック見たけどね、今私ギャラクシー S20、 まあ先月先々月ぐらいに私はギャラクシーの S20、 まあ、片落ち版ですよね、いわゆるを、まあ、5万しないで買えて、で今もね全然スペック的にはね問題なさそうだし、うん、全然すん、あのもう便利っていうか快適に使えてるので、今のところは別にいいかなって思ってます。はい、私は今ね新しいスマホっていうよりも今新しいパソコンの方が欲しいくらいなんで、うん、まあ、次買うとしたらパソコンの方かな、スマホよりも。うん、スマホはしばらくこのスペックで S20 のスペックで全然問題ないと思うので、ゲームもできてるし、まあ、配信もねなんとかできてるのでスマホだけで、うん、だからしばらく、まあ、最近その、ね、スマホの性能も結構頭打ちっていうか進化かな、スマホの進化も結構頭打ちって言われてて、これ以上ね CPU の性能がアップしたところで使い道がないとかも言われてるので、まあもう1、2年、うん、はちょっと様子見でもいいのかなと思ってます。はい、私が今パソコン欲しいっていうのは、あのゲーム配信したりするときにね、ちょっと OBS を使って配信したいんですけど、うん、私の今のパソコンがちょっとそういう GPU とかグラフィックの処理の性能が低いので、まあちょっとその辺をね考えて今新しいパソコン欲しいなとか思ったりするんですけど、まあ、スマホは今 Galaxy S20 で満足しているので、うん、今買う予定はないですね。うん、はい、で、まあ、個人的に今ちょっと気になってるのは、Galaxy の A53 の 5G と Galaxy M23 の 5G がちょっと気になってて、気になってるっていうのは別に買いたいわけじゃないんですけど、今、ま、見たらなんか、ニューって出てたから、あれ、53?A の 5-3 って、あれどうだったっけ、今まで出てたっけ、ドコモオンラインショップとかも買えるのか、待てよ、商品 au で見るのか、 au の製品です、んスマートフォン、うん、そういえば今回の話はちょっと違いますけど、あの今年の iPhone14 もうなんか結局ライトニング続投なんじゃないかとかね、なんか言われてるのもなんかちらっと聞きましたけど、まあ、どうなんでしょうかね。うん、A53、A53、5G は新しいやつなんだね。Galaxy にはね A シリーズっていうのもあって、はい、まあコストパフォーマンスの高いシリーズがあるんですよね。うん、まあ、もちろん安い分スペックは若干その S シリーズとかに比べると落ちますけど、まあでもあのライトな使い方をする人であれば全然問題ないと思うんだよね。うん、それこそね、あの今その私の母親 au からポポに乗り換えたって話ちょっと前にしましたけど、今使ってる端末がもうかれこれ5年ぐらい前に買って、5年前じゃないか、4年ぐらいかな、まだ4年経ってないかな、 Galaxy の Note 8ってのは使っ
出て、で、うん、その、分割払い、多分4年払いにしてるんだと思うんでね、残価設定にして、まあ、途中で、ね、2年目で乗り換えればよかったのに、乗り換えないでそのままずっと払い続けてるような状態なんで、うん、それがね、来年の3月ぐらいに全部支払い終わるらしいんで、うん、なんか、だったらその時に、うん、新しいギャラクシーのもうに乗り換えさせてもいいのかなとか思ったりしてて、で、まあ、今ねノートシリーズ使ってるんだけど、正直私の母親そんなにハイスペックなスマホいらないので、うん、だったら次乗り換えるんだったら A シリーズかなとかって思ったりしてます。はい、だって A シリーズのスペックってバッテリー容量 5000mAh とか、メモリも 6GB で 128GB でしょ、うん、まあメモリが 6GB はちょっと厳しい、厳しいっていうか、まあ私からするとちょっと厳しいけど、うん、ただロムメモリが 128GB あるから結構ね、いっぱい大容量で入るし、 5G だし、防水だし、お財布携帯ついてるし、ハイレゾも聞けるし、うん、本当にライトに使う方にとっては全然問題ないと思うんだよね。はい、まあ、そんな A53 5G っていうのも出たらしい。これは初耳だね私。で問題はこの M23 5G っていうのがあるんだけど、これなんだ、え、これどこで買えんの。あ、すげえ、ギャラクシーでついにシムフリーモデルが日本で買えるようになったんだ。なるほど。おお、すごい。今まで言ってきたように、そのギャラクシーの S22 シリーズとか、まあ、私のその S20 もそうだし、今回の S22 Ultra、さっき言った A5 3 5G とかもそうなんですけど、基本ギャラクシーのスマホって、まあ、au もしくはドコモでしか、まあ、買えないようになってるんですよ。キャリアが独占してるみたいな感じで、海外とかだと、まあ、ギャラクシーから直接ね、もう SIM フリーの端末が買えたりしてたんですけど、日本ではそもそもギャラクシーの SIM フリースマホっていうのは、まあ、出回ってなくて、購入するにはそのキャリアで、白ロム購入するとか、もしくはそのアマゾンとか楽天とか、まあ、そういったところ、もしくは何だっけ、あのイオシスとか、うん、そういう中古スマホを販売しているようなネットショップとかで白ロム購入したりするっていう手法を取る必要があったんだけど、今回から Galaxy M23 5G っていうのが出たらしくて、これが国内初の SIM フリーモデルの Galaxy 端末みたいです。なるほど。数量限定特別版 Galaxy Z Fold 2 Tom Brown Edition、 Galaxy Z Flip Tom Brown Edition などの数量限定特別仕様モデルを除いたオープンハンドモデルとしては Galaxy 国内初となります。だって、いや、すごいね。なるほど、日本で初めて SIM フリー端末として販売されるのがこの M23 5G みたいです。はい、今ね、どこで買えるか確認したら、あの、アマゾンで買えるらしい。ちょっとアマゾン見てみようか。いくらで買える？おー、4万円で買える。へぇー。ん？ 1万8000ポイント還元の SIM カード。あ、Y モバイル SIM カードと一緒に契約すると、1万8000ポイント還元されると。なるほど。はあ、しかも今 Galaxy の M23 5G 予約購入応募で必ずもらえるサムスンの、これ何ギガだこれ、SD カード256ギガかな、ん、これ256ギガで合ってるのかな、多分そうだよね、256って書いてるから多分256ギガなはず。
ほうほうほう、なるほどね。いいっすね。これスペックどうなの？スペック。待てよ、スペック。問題はそこだよね。パフォーマンス？ちょっとな、どこで見ればわかるんだ、細かいスペックは。サムソンギャラクシー M シリーズ。カラーはディープグリーンとライトブルーの2色展開。うん。そんなに点、色は多くないね。ディスプレイサイズは 6.6 インチ。なんていうの？こっちで見た方が分かんないのかな。製品情報で、製品を詳しく比較するで、M シリーズってある？まだ出てない。M、どうだ、M がないぞ。比較できない。まあ、とりあえず 5G には対応してて、Amazon の方で見ても早いのかな。解像度は 1080×2408、 ディスプレイサイズ 6.6 インチ、 CPU ブランドは Qualcomm、 CPU 速度は 2.2GHz、 ラム容量 6GB か。まあ、Android 12、 バッテリー寿命は26時間。発売日いつなんだ。5月中旬より順次発送か。まだ予約段階ってことだね。だからね、なるほど。まあ、SIM フリースマホで販売しているけど、スペックは A シリーズとそんな変わんないかな。だね。はい。まあ、キャンペーンとかもやってるから、安く購入できる、安くっていうか、SD カードも入れられるの？そうだね、マイクロ SD カードも対応してると。でしかも今 Amazon で買うと、キャンペーンで 256GB プラスで SD カードがついてくるという感じですね。ほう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 。デザインは S21 以降のシリーズと、まあ、似たようなデザインですね。で、リフレッシュレート 120Hz 対応していると。カメラはね、私あんまり興味ないんで、ちょっと皆さんご自身で調べてみてください。なるほど。ドルビーアトモス。指紋認証。顔認証ないのか。あ、なるほど。これ指紋認証サイドのボタンなんだ。画面内指紋認証じゃないらしい。そこ気をつけた方がいいかもね。もしかしたら顔認証対応してないのかな。指紋認証書いてるけど顔認証うんぬんってのは書いてないな。え、どうなんだろう。細かいスペックが見たいけど、これどこで見ればいいの。電源ボタンに指紋認証センサーがついて指紋認証できるから、電源ボタンを押して指紋あのロック解除する人はまあいいかもしれないけど、私結構画面をねこう2回タップしてやったりとかっていうことも結構あるので、まあでもそれなりって感じだね。でもね、確かに SIM フリーではあるけど、値段も4万975円なんで、安いっちゃ安いけど、でも安いなりのスペックっちゃスペックだね。まあこれ買うよりだったら、まあ、正直私は今あの自分が持ってるのもあるんだけど、自分の私が今使ってるギャラクシーの S20 型落ちのねをおすすめするかな。今どうなってんのかな、今買えんのかな。私前買った時は先々月ぐらいに買った時はギャラクシー S20 の型落ちなんで安くなってて、
5万円切るぐらいの値段、4万ちょっとぐらい、いやそこまでいかない、4万7000だか8000とかそのぐらいで買えたんで、でね、しかもあのスナップドラゴンの865はついてたりとかするし、画面内指紋認証で顔認証もついてる、うん、ので、まあ、かなりね安く手に入ったので、まあ、確かに安いし SIM フリーだしっていうメリットあるけど、それだけで購入に踏み切るのはちょっと待ったをかけた方がいいかなと私は思いますね、うん、確かに安いけど、まあ、さっき言ったその A53 5G と、何が違うのかっていうのがちょっといまいちわからない、スペック的にはほとんど同じなんじゃないかなと思うんだけど、細かいね違いとかはあると思うんだけど、まあ、刺してそんなに変わらないかなとは思うね、うん、はい、まあ、値段がいくらなのかとか、あとその CPU のそのスナップドラゴンがいくつが入ってるのかみたいな部分とか、その辺が変わってくるのかな、うん、ですね、だからライトユーザーの方であれば M23 5G、 SIM フリーのやつでもいいし、A53 5G とかでもいいし、うん、まあ、同じ値段ぐらいでもうちょっとお金を出してもいいから、もうちょっとスペックの高いやつが欲しいっていうんであれば、型落ちの S20 とかの方がいいのかなっていう気もしますね。もしかするとね、22シリーズが出てから21シリーズがね安くなるっていう可能性も十分にあり得るので、うん、S21 ウルトラ 5G、 S21 プラス 5G とかっていうのが型落ちでね安くなる可能性もあるから、まあもうちょっと待ってもいいのかなっていう気はしますね。はい、うん、まあそんなところですかねって言いながら、もう今日短くするって言いながら30分も喋っちゃったよ。くー、やべえぜ、喋りすぎた。まあ、実は言うと、そのさっき言ったギャラクシーの S じゃない S8 だっけ、 S タブ、そうギャラクシータブか、ギャラクシータブ S8 プラス S8 ウルトラっていうのも出てるから、まあ1ヶ月にねこれは、うん、欲しいなとは思ったけど、 Android タブレットとして思ったけど、まあ今はとにかくパソコンをね買わないとなんともならないので、まあ、タブレットはいいでしょう、とりあえずね。興味のある人だけ調べてみてください。はい、まあ、いろいろね今ねキャンペーンもやってます。ドコモとか au とか、まあタブ s8、 さっき言った m23 もそうだね、日本上陸キャンペーンとかやってるんで、まあその辺もご自身でチェックして、まあ、購入する人はね調べてみてください。はい、というわけで、短くするって言いながら長くなってしまいましたが、はい、まあ、ギャラクシーの購入を検討してみてください。それでは、今回の配信は以上となります。また次の配信でお会いしましょう。バイバイ。